こんばんは。あれ、なんか2人喋っていいんですけど。こんばんは。本当ねんか。こんばんは。こんばんは。私が昨日明日空気読みできますかって言ったら集まってくれた人です。暇みたいじゃん。違うよ、エトラさんに呼ばれたらな、何があっても困るが駆けつけるんだよ。お姉ちゃんの結婚式があっても駆けつけるよ。いや、それはお姉ちゃんの結婚式ってほしい。難しい問題です ね、 ね。空気どう読める？空気どう。いや、愚問でしょ。圧倒的に読めんだろ、この中で一番俺がよ。いやいや、コブラが一番常識人ですから、この高校で。あ、そうだったんだ。いや、そうでしょ、どっからどう見ても。いや、エトラさんでしょ。うん、私自分割と自分寄りだと思ってたわ。うん、この中だったのに。エトラさん、え、あれ、うん、え、うん、あれ、困りではないね。あ、まあ、うん、うん、あ、よかったよかった、分かってくれてる、そこ。うん、あの、挨拶からして正常ではないよね。今ね、正常じゃなかった。空気読んでないなと思ってた。すでに初っ端から読んでない。場をかき乱すの大好き。そう、ちょっとどうしよう。てやなる夜に見ていそうな動画。何書いたの、みんな。できてるやつの基準がむずくないか、これ。あ、絶対これ困るちゃうんでしょ。え、なになに、どれ、え、サンタボー、え、え、サンタボー、サンタボー、サンタボーはこれはポプラちゃんでしょ。え、なんで、あ、また、まあでも本人の、本人のね、うん、本人の脳内ですから。そうそうそう、これが正なんでしょう。うん、待って、エトラさんの前でなんかしこ踏んでる気持ち。あー、気持ちいい。エトラさん見て、私のこの足の開き方見て、エトラさんどんな気持ちで。私も同じことしてる。ゴラー。あれ、自分にセクハラしてるタイプ。いや、しこっていうか、これはあれでしょう、ヤンキーでしょう。ヤンキー座りでしょう。すごい、ポプちゃん上手い。ポプちゃんが上手すぎる。上手い、どうやったのそれ。ポプちゃん、すごい。ポプちゃんが上手すぎる。やだ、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 ちょっとセッティングしてもらってるのに、やだ、ちょっと見ないで。すごい、実際の結婚式でもこれやんだろうな、ポプちゃん。やりそう。ちょっとやめてよ、ポプラ友達いないから呼ばれたことないんだけど。あ、ネクロが今欲しいもん、欲しいと思ってるもの。なんだと。わかんない、なんか、わかんない。むず、あ、わかんない、なんか適当な形描いた子。やばい、なんだろうこれ。うわー、来た。うわー。待って、ちょっとかぶってるよ、一個。誰かかぶってる子あると形が。あいつどこどこで一人やらしい形の人いたよ。違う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 。説明させてほしい、説明させてほしい。なに、地位と名声かなと思って、順位台を描こうとした。あ、なるほどね。表層台を描こうとして、時間がなかった。地位と名声描こうとして、うん、どうやって書けばいいか分かんなくなって、とりあえず頭に浮かんだ形書いちゃった。似てるなぁ、なんか。ちょっと似てるよ、ね、でも全然立てなさそうだもん、上に。外で飲んでいそうな酒。こんな絶対裏目、これしかないよ。え、なんだろう、でっかい酒、でっかい酒を書いて。コマル一番正しい。なにこれ。え、女体。え、なに、何を書いてる。ちょっと翻訳しといた。何これ、水たまり。そう、雨、空からお酒が降ってくるの。あれ、ポプラちゃんはめいちゃんに地べたに這いつくばらせて水を舐めさせたいってこと。違う違う違う、そんなことないわ。最後女って書いてる、もう。いや、めいちゃんもそうだよ、女を舐めるから。なめたらさんは言ってた、結婚するなら考え方が違う、こまりちゃんみたいな人がいいって。あれ、いつ、メイト読んだかな。あれ、空気読み始まった。あ、そうなんだ、空気読み。あ、いいだよ。空気読んでもらっていい、ちょっと。気づくから、こまりが。あつ、あつ。いたよね、トラさん。いたよね。やめて、あつやめて。うん。ねえねえ、わかるわかる。うんうんうん、言ったかもしれない。だよね、そうそうそう。うん。じゃあ、トラさん、空気読まなくていいっすよ。よいしょ。ギリギリで空気を読め。はいはいはい、うわー、え、やばい、なんかうんこついてくるようになっちゃった。どうしよう、これ取れないの。え、なんかうんこついてきちゃった。いたー。ミスすることなく空気を読め。うん、任せてください。彼女と動物園。う、
かんよ。え、どこ入ってんの？すごい、入れるんだ、入れるんだ、ここやばい。どうにかしてみたいっていう必死な抵抗で入れたの。食べられちゃうよ。あ、これさっきのかな、これマシの先輩がってことか、ちょっと言い直そう。たむ、なんて言う、これ困る、解像度高いよ今回、マシの先輩の解像度高いよ、困る。お、知ってますから。昨日キスした。言い直すよ。いや、ちょっと解像度高いな、でしょ。うん、どうだ、うん、おし、次さ、ここまでエトラさんに勝ったらご褒美もらっていいですか。何？え、なんかエトラさんと一緒にささやき添い寝っていうご褒美もらっていいですか、うん、次ここまで勝ったらエトラさんにまた泊まりに行くの。え、いい、いいよ、やった、じゃあ頑張る、本気出して。でもさ、いつも泊まりに行った時いつも横で寝てるじゃん。まあそうなんだ。ベッド1個しかないから。ベッド1個しかないよ。そうなんだけどね。うん、ささやきはないから、こうささやき付きにしようもかな。あー、でもこの前結構喋って寝たじゃん。うわ、わざわざささやいてもらったこともあるんですけど、ちょ、改めて、ちょっとそれまだ秘密じゃん、それはさ、ちょっといいよ、いやいや、改めてね。でもじゃあポプラちゃんにはどうしようかな、うん、だからポプラちゃんには何してほしいかな。うんと、じゃ一緒に唐揚げ巡り。唐揚げ巡り、うん、いいよ、唐揚げ巡り、みんなで唐揚げ巡りしたいね。入れてよ。そうだよ、3人で唐揚げ巡りしようじゃん、うん、あ、うめの、あ、どうだ、こまる、おっしゃー、これ、いけボーナスがあるよ、ボーナスが。頼む、唐揚げ、おぉ、やったー、ささやきボーナス、ささやき、ささやき決まっちゃったわ。マジか、やったー、ごちそうさまでーす。食べないでもらっていいですか。ありがとうございます。唐揚げが、でも唐揚げもでしょ。ね、唐揚げもそうだね、唐揚げも一緒、唐揚げとささやき同時じゃん。あ、ほんと、うん、難しいこと言うね。じゃあみんなで唐揚げ食べて、みんなで川の字になって寝て、コマレが真ん中に寝るから、パプラちゃんがね、静まった後にささやきプレイ始めようじゃん。いやだな、なんか横で始まるの。ポプラ床でいいよ。おっぱしまるってやつやめてくんない？気まずいもん。見せつけながらやるから。気まずいもんだってなんか。いや、気にしなくていいって、もうそんな仲じゃないじゃん。もううちらもう5年来の仲じゃん、もう。空気読め、空気。そうだよ。うちら、私とね、コマルちゃんより長いからね、そっちの二人の方が。空気読んで、そういうゲームだから、ここ。ダメダメダメ、まだ半年も経ってないから。5年っていうのは、あれあれ、おや、わかんないにゃ、なんだろう、わかんないね、ごめん、ちょっと何の話か、遠い記憶、うん、存在しない記憶がね、小丸先輩の脳内にね、突如今日だけは空気読んでやるよ。あ、また、うん、え、どうすればよかったの、動かすの、楽しい、これよし、あ、そういうことか、汚した汚した、ね、最後に勝つのは誰な、ねえ何かよ、なんで最後は2人が1位ということでよかった ね空気読んでくださいよ、ポプラに勝たしてよ、ここは、あ、なんで、え、なんでなんで、なんの空気、やだもしかしてポプちゃんにだけ読める空気、なに違う、読めない空気、急にね、持ちかけられて急にね、うん、なに違う、何の話、わかんないね、2人1位とか、しゃばいでしょ、なんて、あ、そうか、あ、これバトルしたかったのか、ごめん、分かった、理解した、そうだよ、ポプラ、お前1位取るなよ、終わって、トムラちゃんボクシングしたかったのって、コマルコ、なるほどね、あの今理解したからね、プロレスじゃない、あ、そうやってあげようと思って、今ボクシングじゃない、バカもうツッコミが間に合わない、終わってよ、もうバカごめんね、理解してあげられなくてね、したかったね、ボクシングはプロレスしたかったね、うん、すごい、終わった後する裏でプロレスしたいね、うん、プロレスね、しようね、しようね、うん。